はい、皆さん、今日からいよいよ子供パソコンブリューキボコンを使いこなせキーボード練習が始まります。前回のエピソード0ではキーボードを最強のコントローラーにする無敵の戦闘ポーズの基本をお話ししました。あれ忘れちゃったぞという人やまだ見てない人はぜひ概要欄のリンクからエピソード0を先にチェックしてみてくださいね。さあ、覚えているかな？そう、左右の人差し指をキーボードについている小さい出っ張りがある場所に置くんでしたよね。左手は F、右手は J です。さあ、まずはそのホームポジションというこれからどんな技も出せる戦闘の構えのポーズに指を置いてみましょう。よし、構えはバッチリですね。今日はいよいよ Day1 の修行。この最強の人差し指を使った人差し指のストレートパンチ技を伝授していきます。今日みんながマスターする技は一番よく使う基本のパンチ。左手の人差し指がフーと力を抜いて構える F と、右手の人差し指がジャキッと武器を構える J の指を使います。まずは左手の技から。フーと力を抜いて構える F からは横にガッと音がする真正面のパンチ G、 そして斜め上へターというパンチ T、 対する右手はジャキッと構えた J から横にハーと真正面に繰り出す H、 そして斜め上にヤーと放つ Y。 今日はこの4つのキーを練習していきます。目線はなるべくキーボードを見ないで画面を見てくださいね。さあ、準備はいいでしょうか？ではここからは私と一緒にキーボードを打っていきますので、ワードの新規ファイルかメモ帳のアプリを開いてください。開けたら一度 F のキーを打ってみましょう。画面にニョロっとした小文字の F が出た人は今は小文字入力になっています。キーボードの左側にあるシフトキーを押しながら、その上にあるキャプスロックキーを1回だけポンと押してみてください。これでキーボードの表示と全く同じ大文字の F が出るようになります。準備は OK でしょうか？もし途中で指がわからなくなってしまったら、焦らずに人差し指の出っ張りを探して戦闘の構え、ホームポジションを組み直せば大丈夫。そこからまた始めてください。画面に10分タイマーも表示されますので、10分間自分のペースで頑張っていきましょうね。それではDay1 の練習スタートです。まずは構えのポーズを順番に。フ、ジャキンのポーズだよ。F、J、F、J 順番に。フ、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 F から基本のパンチ。フガフガ順番に。次はジャキッと構えてからハッとパンチです。ふっと構えて斜め上ターのパンチです。
ジャキの構えからまっすぐパンチ H です。ジャキの構えから斜め上パンチ Y です。ちょっと遠いけど頑張ってみましょう。左手パンチいきます。F G F G ふがふが斜め上にふたふた F T F T次は右と左のホームポジションからストレートパンチを打ち合います。F G J H F G J H ふがジャキンはふがジャキンは次は右左斜め上にハイパンチの打ち合いです。F T J Y F T J Y ふたチョキンやふたチョキンや続けてください。難しくなりますよ。覚えたパンチを順番に繰り出していきます。F G F T J H J Y F G F T J H J Y ふがふたチョキンはチョキンや頑張ってください。ふっ
F の構え、J の構えからストレートパンチを繰り出します。J がは、J がは。F と J のお互いの構えから今度はハイパンチです。FJ タヤ FJ タヤ最後です。すべてのパンチを練習していきましょう。FG、FT、JH、JY、フガ、フタ、チョキンハ、チョキンヤ。はい、終了です。お疲れ様でした。10分間のパンチ修行、最後までやり遂げましたね。やりきったみんなは本当にすごいです。今みんなの人差し指はガッター、ハ、ヤーと綺麗で強いパンチが次々と打てるようになってるし、キーの場所も覚えてきましたよね。ガの G はガギグゲゴを入力するとき、ターの T は立ちつてと、ハの H はハヒフヘホ、ヤーの Y はヤユヨを入力するときに必ず使うキーなので、音と一緒に場所を覚えていきましょう。毎日練習するとスムーズに頭も指も動くようになるので、この動画で毎日繰り返し練習してくださいね。次回 Day2 の動画では、今回やった人差し指の G、H、T、Y に加え、さらに別の方向、ジャンプパンチとアンダーパンチの新しい技を覚えます。グッドボタンとチャンネル登録をして次回の10分練習動画を楽しみに待っていてくださいね。それではまた Day2 の10分練習でお会いしましょう。バイバイ。このチャンネルでは現役パソコン講師の視点から子どもたちがパソコンを通じて自信をつけ、可能性を無限に広げていくためのノウハウをこれからも発信していきます。タイピングや文章作成はもちろん、これからの時代に必要なプログラミングやプレゼンテーション、親子で楽しめるコンテンツ、幼稚園向きの知育 ICT まで幅広くお伝えします。我が子にパソコンを楽しんでほしい、将来に役立つスキルを身につけさせたいという保護者の方、
希望に満ちたチャレンジャーの皆さん、ぜひチャンネル登録と高評価をして次の動画をお待ちください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。